実は独身の方が向いてる人の特徴って、誰かのくしゃみにイラッとする人なんですよ。これ自分に当てはまるかチェックしとかないと。将来後悔するかもしれないんで、とりあえず保存して最後まで見てください。ちょっとした生活音に敏感すぎる人って、他人の生活リズムとか、無意識の癖にめちゃくちゃ影響を受けやすいんですよね。付き合い始めは風邪かな大丈夫とか思ってても、3ヶ月もすれば、そのくしゃみなんで毎回全力みたいにイラつきを隠せなくなるんですよ。そのうち咳払いや口呼吸の音、なんなら寝息がちょっとずれてるだけでもイライラするようになると、こういう他人が生きている音に耐えられないのって結構根が深い問題で十分な破局理由になるんですよね。要するにその音が無理なんじゃなくて、その音が毎日続く未来が無理ってことなんですよ。くしゃみ一つで結婚生活が壊れるくらいなら最初から静寂を愛するのが正解かもしれないですね。AI 音声なら声フォント。